くんとスカイプです。あかねちゃんとラムネちゃんとりょうたくんとポエムちゃんが揃ったのでスカイプしてます。あら、バンタくん元気？おやまフリルちゃんに似てますね。似てますすみれちゃん、ほら、こんにちはってね、ここにいっぱいいます。みんなでスカイプしてるんですよ。すみれちゃん、いいお顔してね。それで今度はおばあちゃんをお見せしましょうね。ママ、これちょっと持っててください。あ、サンタもこんにちは。サンタです。サンタです。ねえ。サンタ。ママ、ちょっとこれ持っててください。はい、次、リボンちゃんも椅子座ったから。はい、リボンちゃんも。はい、リボンちゃんおいで。よいしょ、ほら。待って。いますね。よいしょ。はい、リボンちゃんもご挨拶するそうです。おばあちゃん。はい、リボンちゃんですよ。お世話しておっぱいあげたリボンちゃんです。おばあちゃんですね。ね、それでママはご挨拶しましたか？ママ。ふみちゃん。どこ行ってるの？ふみちゃんいらっしゃい。ふみちゃんおいで、ふみちゃん。ね、はい、ふみちゃん、僕のお母さんって言ってるよ。おばあちゃんだから。はい、ほら、ふみちゃんこっちおいで。ほら、はい、僕のお母ちゃんです。ほら、お母さんですよ。3つのお顔が揃いました。ね。僕のお母さんはお母さんなのに甘えん坊してます。ねえ。はい、こんな顔です。それでラムネちゃんはどこ行きましたか？ラムネちゃんご挨拶した？ほんと。ラムネちゃんご挨拶したの？ねえ。はい。じゃあ、このポチしてまたアップします。見てね。いますよ。ポチッ